ジャンボの愉快な旅クラブ、旅は人生を豊かにするジャンボツアーズの提供でお送りします。さあ今日はとってもお得なプランがあるということなんですが、ラストサマーを飾るヨーロッパ2コース、ベルギーとオランダ、魅力がたっぷりあるんです。KLM オランダ航空で6日間で作りました、はい、さあ KLM オランダ航空で行きますから、沖縄から朝一番機で福岡を経由して直行便の KLM に乗っちゃうとスキポール空港に着きまして、ブリュッセル、ブラッセルに行きます。ブラッセルで2泊で、翌日はあの素晴らしいおとぎの世界アントワープの観光、有名なキーストの放火、視聴者も訪れます。そして午後は屋根のない美術館ブルージュの方に行って、たっぷり世界遺産のブルージュの観光、皆さん楽しんできてください。そして翌日はブリュッセル、ブリュッセルといったらションベン小僧、そしてゴディバの本店もありますけれども、はい、あの世界遺産のグランパプラスという広場のところで楽しんでください。そしてハーグの方に行きまして、はい、なんと奈々ちゃん、フェルメールの青いターバンの少女、王立マウリッツハイス美術館、入場見学していただきます。そしてアムステルダムの方の観光をたっぷり入れまして、最後にアムステルダムの世界遺産の運河クルーズも入れて、今回のこのツアー燃料サーチャージも込みで食事もたっぷり入れさせていただきまして、18万8000円からご用意しました。安い、はい、お得ですね。さあ続きまして、やっぱり絶景の絶景、世界遺産が50に増えました。イタリアを今度は空の5つ星カタール航空で7日間でご案内します。カタール航空で行きまして、ミラノに着きまして、ミラノの観光を、そうですね、ゴシックの建築の美学、ドームをはじめミラノの観光をしていただきまして、その後ベニスに行きます。翌日世界遺産のベニスの観光、サンマルコ広場、それからドカーレ宮殿、ゴンドラにも乗っていただきます、はい、そして、翌日はピサの観光とフィレンツェの観光、もちろんルネッサンスの芸術のウルトゥイ美術館もたっぷり入れました。さあその後ローマに来まして、ローマの2泊は皆さん5つ星デラックスホテルのマリオットパークホテルに2泊ご用意しました。4日目はローマでたっぷりフリータイムを取ったので、ショッピングとか遺跡巡りとか美術館巡りとかいろんなプラン考えてください。さあそして6日目、ローマの市内観光をたっぷり楽しんで、カタール航空午後の出発なので7日目沖縄に夜帰ってくるプランなんですが、9月の29日から10月にかけてご出発で、こちらの方も燃油サーチャージを全部入れまして、マリオットパークにも泊まっていただいてご用意しました、はい、さあこのチャンスにヨーロッパ2コースご案内します。ぜひこのチャンスはお見逃しなく、ラストサマーを飾るスペシャルで2コース自信を持ってご案内します。行きましょう。この番組はジャンボツアーズの提供でお送りしました。また来週、次週は紅に燃える紅葉のカナダご紹介します。いいよカナダも。